8月、まさかの2回目の水着メンバーが登場。でも大丈夫、僕には大人の力があるから。この最後の水着メンバーを全員当てるんだ。マーシーガチャ動画、さらわれた諭吉。どうもみなさん、というわけでマーシーがお送りしますバンドリー。さあ、というわけでガチャが更新されました。光たゆたう深海のプリンセスガチャということで、メンバーを見ていきましょう。まずは星音花園隊ちゃんの人魚のお家で日光浴ということで、今回ハッピータイプの実装で、今回スキルは判定強化になっておりますけども、私もぜひともね、隊ちゃんと一緒に日光浴したいなと思っております。そして星音の氷川ひなちゃん、海ポスト見てということでね、こちらスコア最大 115% のひなちゃんでございますから、私も一緒にひなちゃん見てと言いたいところでございます。そして星さん、富山かすみちゃんの色とりどりな岩場ということでございますので、ガチャもね、こう色とりどりな結果になればいいんじゃないかと思っておりますということなんですよ。まさかの2回目の水着限定。はい、まあ、今回さ、3万個用意しておりますけれども、マーメイドですよ。マーメイドに、いい思い出がないんだよね。今回、まあ、そんな中でね、このマーメイドガチャ、はい、まあ、120連最大で引けますけれども、全員当てるまで引いていこうと思います。それでは最初の、こちら、納税ガチャ、スタート。まあ、これで出てきたら熱いもんですよ。ねえ、まあ、これでできたら勝ちです。さあ、というわけで、最初の10連目いきたいと思います。スタートー！さあ、この10連、肝ですよ。さあ、来ました。黄色。黄色でも大丈夫ですね。まあ、このね、富山かすみちゃんね、花園たえちゃんが、たえちゃん来てますね！これはたえちゃんフラグでしょう。そうです。たえちゃんもいますから、今回限定に。これはどんどん昇華する。この3連目が、たえちゃん！ご主人様だった。お願いだから、私の言葉を聞いて！まあ、いいでしょう。白心の丸山彩ちゃん。さあ、これは流れとしてはいいんじゃないでしょう。ひなちゃんもいますからね。丸山彩ちゃんも来ております。これはパスパレの流れでしょうか。まあ、ランちゃんでもいいでしょう。まあ、最悪富山かすみちゃんの星さんだけでもね、当たればもう全然 OK ですからね。さあ、確定枠に富山かすみちゃんお願いします。トカドーン長めに言わせていただきました。まあ、初手でこんだけ星さんが来てくれたらね、幸先いいスタートと言っても過言ではないでしょう。さあ、20連目、ここがね、肝ですよ。このロードはもう来ましたね。もうわかるんですよ。俺はロードで新規が来るか、またまた被るか、もうわかるんですが、これは新規のロードです。またまた回線が弱いかどっちかですけれども。まあ、これはもう間違いなく新規でしょうね。わかります。多分これ2人分ぐらいのロードなので、富山かすみちゃんとひなちゃん、2人でしょう。さあ、これは虹でしょうね。間違いなく虹でしょう。これで虹が来なかったら私は首を吊りたいと思います。さあ、来い虹。まだ諦めません。消化が残っている。簡単に首を吊るなんて、命を粗末にしてはダメだ。この動画で命の大切さを伝えていきたい。さあ、頼みます。これはまだまだ可能性が残っている。俺は最後まで諦めません。さあ、果たしてあのロードが何だったのか、最後までみんなに希望を与えていきたい。さあ、お願いします。今のところ星にしか出てきていません。もうなんか心臓がば、あー、もかちゃんなので、そのドンマイです。え、かすみー、そっちかい。まだまだ諦めません。私の首はまだ無事です。健在です。なんだってまだ100連残っているんですからね。新規のタエちゃんかひなちゃんが出てくれたらもうそれでいいんですよ。それとはもうあと天井行ってゲットすればいいんだろ。それでいいんでしょ。運営 0.5%、 300連で引けばいいんでしょ。はいはい、はい、来ました。人魚と会いたいです。はいはい、僕も会いたいです。タエちゃんとひなちゃんに。とりあえずかすみちゃん、ありがとうございます。肌ツヤがすごい。とりあえずかすみちゃんが当たりました。もうあとは怖いものないですね。あとはもう気まぐれで、神様の気まぐれでひなちゃんかたえちゃんが出てきてくれたら事実上コンプです。9万払えばね。やっぱ今回かすみちゃんのあれ良かったな。いや、すごいいいイラストだったよな。なんかね、あれだけで白飯3杯いける。儚い。美味しい野菜たちに来た。気持ちを届けよう。おかずも提供してくれた。ありがとうございます。
白メスと一緒に瀬田薫さん。とりあえずまだ虹が来ないからな。虹が来てほしいな。嫌な嫌な思いが蘇ってきた。300円全部黄色ってことはないよね。さあ、あと何連引けるんでしょうかね。はぁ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 。踏ん張れ、私。踏ん張ってくれた、よかった。いやいや、まだまだな。やっぱり一応つぐちゃんは踏ん張ってくれてるからな。最近あの容易に出てくれないんですよ、あのつぐちゃんもね。天井行こう、ハザワつぐみちゃんね。私もそんなに安くないわよって。最近ね、なんて書いてあった。やべー、テンション上がるわ。たえちゃんに会えますように。はあ、まあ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 、まだ虹が見たいところではあるかな。夜空を見上げて涙が出そうです。どっちかでいいんだよ。はぁ、まやちゃん、これは食べられる。久しぶりに当たった。サバイバーだ。いや、右側の子が欲しい。なんかね、ルルルルルって感じ。その調子で来てほしいな、ひなちゃんね。その調子で後ろになってほしい。まあ希望は持てるわ。うん、一応まやちゃん当たってくれたから、希望の大和まやちゃんだな今のな。結構この夏も課金したつもりだったんですけどね。ドリフェスだって。ああ、さよさん、ああ、カルタ読んでない。ひなちゃんとともに、なんか隣が欲しいのよ。あ、来た、ひまりちゃんだ、うちの女神だ。出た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 。ひなちゃんかたえちゃんに触れさせて、上原ひまりちゃん。まあ普通に考えたら犯罪だな。まあ今はでも黄色が黄色にあらずだからな。ドリフェス以上に黄色が黄色にあらずしてるから、俺は当たると信じてるよ。で、つなご、安心できるよ。フラグか、この後水着になるのか。さあ100連ですよ、もう100連。まだ手は繋いでると思うんですけどね、タイちゃんと。まだ希望は捨てきれません。120連、いたずらよ、神様。はいはい、私人魚と会いたいです。会わせてくれよ、かすみちゃん。隣の子でいいんだ。隣の子さえ当たれば、あとは課金すれば事実上コンプできる。はあ、はあ、お腹が痛くなってきた。ポンポンが痛いよ。ラスト10連、諦めは米が進んでるだろうな、みんな。さぞうまい飯だろう。よく味わって噛むんだ。3万分のおかずだぞ。終わらないよ、人の夢は。さあ行こう。来ないかな。とてつもないガチャだな、これ。だから水着は嫌なんだよ。おらよ。150連目。もうテンションはない。あーあーあー、会いたかった、君に会いたかった。ようやく会えた。感動したいって思った時のあの気持ちだ。ガチャをしたいって思った時のあの気持ちだ。輝き再び回し。はいはい、私人魚と会いたい。俺も会いたい、人魚に、たえちゃんに、ひなちゃんに。
会いたい。今すぐ会いたい。会ってこの気持ちを伝えたい。ようやく会えたねって、ようやく当たったねって、心会えたね。いやーやだなー、いやもうタッチトゥーカットのタッチがもう押せないね。もう結果を知りたくないからな。もう今なんか涙が出そうになったわ、つくしちゃんのなんか何気ない一言に。あー次回サンクチュアリマーメイド。